ォトグラファーのゆりです。今回は GFX ユーザーさんにすごくおすすめのレンズを紹介したいと思います。それがこちらの中一光学スピードマスター 80mmF1.6 というレンズです。こちら実は今年の10月10日に発売されたばかりで、先行レビューということでお借りさせていただいて1ヶ月ほど使わせていただきました。私この1年ほど GFX の購入をずっと悩んでいて、実際に数ヶ月前に購入したんですけれども、やっぱり気になるのはそのレンズの価格なんですね。どうしても GFX のレンズって、どれも素晴らしいんですけれども、もう1本20万円30万円ぐらいしてしまうものが多くって、とにかく高くてなかなかレンズを揃えるのが難しいなっていうふうに思っていました。そんな時に出会ったのがこの中一光学さんのレンズです。もともと前作の 65mmF1.4 が GFX ユーザーさんの中ですごく人気で、写りは特徴的なんですけれども本当に素晴らしくて、かつ価格も純正レンズに比べてマニュアルフォーカスっていうこともあって安いんですね。純正とはまた違うフィルムライクな印象の写りをしていて、私も何度か使っているんですけれども、本当に写真が楽しくなるレンズだなっていうふうに実感していました。そんなところからこのスピードマスター、これミタコンとも呼ばれてるんですけれども、このレンズ GFX ユーザーさんの中で隠れた人気レンズっていう印象だったんですけれども、今回新しく 80mmF1.6 のレンズが発売されたっていうことで、実際にこのレンズを使ってみた感想やこのレンズの特徴、あとは 65mmF1.4 との使用感の違いっていったところをちょっとお話しできたらなと思っています。この 80mm を使った作例もたくさん撮ってきたので、ぜひ最後まで見ていただけたら嬉しいです。まずこの 80mmF1.8 のレンズの基本的な概要について説明したいと思います。このレンズの焦点距離は 80mm なんですけれども、ラージフォーマットの中での 80mm という形になりますので、フルサイズ換算だと約 63mm に相当します。なので、標準レンズとして使える画角になります。前作の 65mm が、フルサイズ換算で約 51mm 相当なので、それよりも少しクローズアップした絵を撮れるレンズになります。でフルサイズ換算 63mm ってあんまり見ない焦点距離かなと思います。私的には結構使いやすくって、お花やカフェ、ポートレート、スナップなどいろんなシーンで活用することができるので、1本持っていたらどんなシーンでも楽しむことができるんじゃないのかなと思います。でレンズ自体の重さは結構重いです。重さが約 833g っていうことで、私の持っている GFX50S2 が約 900g なので、これを装着するともう約 1.7kg ぐらいになってしまいます。とはいえ、純正レンズで同じく GFX の 80mmF1.7 っていうレンズがあるんですけれども、それも795g とあんまり変わらないので、GFX のレンズ自体が重いものが多いので、ここはそんなに気にならない方も多いんじゃないのかなと思います。ちなみにこの前作の 65mmF1.4 のレンズはなんと 1050g だったんですね。もうこれ1本で 1kg 超えっていうところで、それと比べると、私はむしろこの 80mmF1.6 なんかちょっと軽いなって思ってしまいました。やっぱりずっと持っていると差はそんなにないとはいえ、かなり差があるように実感するので、ここは本当に改善されたポイントと言ってもいいんじゃないのかなと思います。やっぱり持っている感覚は全然違います。レンズの外観についてはかなり重厚感があります。この GFX のボディと合わせるとすごくかっこいいなと思います。レンズの奥の方には絞りリングがついているので、このリングで F 値を調整することができます。手前にこのフォーカスリングがついていますので、こちらを調整することでフォーカスを調整できます。でピントの合い方については基本的にすごく綺麗に合います。でマニュアルフォーカスっていうことで、うまく合うかなっていう私自身心配してた部分もあったんですけれども、ちゃんと調整するとすごく綺麗に映ってくれます。ただ F1.6 まで開放にする、かつ結構ちっちゃめの被写体を撮る場合はちょっとピント合わせが難しいなって思う場面も少なくなかったです。これは私自身があまりマニュアルフォーカスに慣れてないっていうのと、ちょっとこのレンズとカメラっていうのがなかなか重くって、体勢がきつい状態で撮影しているとちょっと安定がしなくてピントがずれてしまったっていうところが原因かなと思いますので、普段からマニュアルフォーカスに慣れている方でしたり、そんなに無理な感じで使わない方は大丈夫じゃないのかなと思います。で GFX はカメラ側で拡大してピント合わせをすることが簡単にできるので、ピント合わせすごくしやすいですし、あと私はあまりしないんですけれども、ピーキングとかを使うとより正確にピント合いやすいんじゃないのかなと思います。
このレンズでやっぱり気になるのは F1.6 まで下げられるっていうところでボケ感かなと思います。このレンズのボケ本当に綺麗なんですね。美しいっていうよりかはちょっと幻想的に近いのかなと思うんですけれども、なんかとろっとしつつなだらかなボケが生まれて、なんか玉ボケなどの華やかなボケもすごく綺麗なんですけれども、何でもない場所のボケ方もすごく綺麗で、なんか何気ないシーンでも奥行きが生まれるところがすごく撮っていて楽しいです。で、光があるシーンももちろんなんですけれども、曇りなどあんまり陰影がないシーンでもこのボケが本当に柔らかくて大きいので、開放で撮影するとそれだけで十分絵になります。やっぱりラージフォーマットのセンサーサイズかつ 80mm で F1.6 まで開放できるっていうことなので、もうボケの大きさは本当にすごいなって実感しました。 65mm の方は F1.4 なんですけれども、焦点距離が違うっていうこともあってそんなにボケ感の違いっていうのは感じませんでした。体感的にはどちらも同じぐらい綺麗にボケてくれるなっていうふうに思います。ただこの 65mm のレンズは最短撮影距離が 0.7m だったのに対し、この80mm のレンズは 0.5m まで寄れるようになりました。めちゃくちゃ寄れるっていうわけではないんですけれども、ちょっと前の、 65mm がなかなか寄れなかったっていうところと、あと焦点距離が伸びてかつさらに寄れるようになったっていうことで、より寄った時のボケっていうのも表現しやすくなりました、ほんのちょっとではあるんですけれども、望遠になったことで前ボケとかも撮りやすくなったこともメリットじゃないのかなと思います。で、写りについて気になっている方も多いと思うんですけれども、本当に綺麗です。で、こちらももうただ美しいっていうよりかは、ちょっと癖のあるなんかオールドレンズやフィルムのような世界観で、純正レンズとはなんかまたちょっと違う写りを楽しむことができます。なんかその前作の 65mmF1.4 のファンが多いのも、やっぱり純正レンズとはちょっと違うフィルムライクな写りが魅力っていうところが大きいんじゃないのかなと思うんですけれども、この 80mmF1.6 も同様の写りを楽しむことができます。ピントが当たっている場所はすごくシャープに写っていて、今回ほとんど F1.6 の開放で撮影していたので、ちょっとピントが当たってない部分は若干ぼんやりしているかもしれないんですけれども、メインにしたい被写体をすごく際立たせて写してくれるので、もう本当にちょっとした何気ないシーンでも絵になるというか、もう本当に写真を撮っていて楽しいなって思いました。で、あとこれはちょっと私の個人的な感覚なんですけれども、なんかこのレンズで写真を撮ると全体的にシャドウが落ちやすいというか、なんか影が絶妙に綺麗に入ったトーンがすごく表現しやすいなって思いました。あとはなんか緑の色がより濃く映るように感じました。で、これは私全部ロー現像しているので、なんか現像次第で変わる部分なので、レンズの特性なのかはちょっとわからないんですけれども、いつもと同じように現像していてもなんか緑が深く濃く出るなっていう風に実感しました。もうその濃さが嫌な濃さじゃなくて、むしろすごくいい濃さで、なんか深い緑を表現できるので、なんかちょっと物語の中に入ったような、なんか世界観のある写真っていうのにものすごく相性が良くって、ちょっと語彙力がなくてあまりうまく伝わらないと思うんですけれども、本当にすごく素敵な色が出るなっていう風に思いました。で、光の入り方もなかなか特徴的で、逆光で撮ると、オールドレンズのような柔らかい光が入ります。あと結構光が強いところとかだと虹色のゴーストのようなものが出ることもありました。気になるところといえば、ちょっとフリンジが出てしまうところとか、ちょっと光が強い時に開放で撮影したらなんかちょっと空の階調があまり綺麗に出なかったなっていうのがちょっと個人的に気になるところだったんですけれども、ちょっとこれは個人的に撮影失敗したかなって思うところでもあるので、なんかレンズとしてはそこまで気になるポイントっていうのはなかったです。純正とはまた違う面白い写りをしてくれるので、オールドレンズやフィルムのような写りを楽しみつつ中盤のボケを楽しむにはすごくいい選択肢になるんじゃないのかなと思います。今回はこの GFX 用のレンズスピードマスター 80mmF1.6 について紹介しました。ね、本当に唯一無二の写りをするレンズで、 GFX を使うのがもうさらに楽しくなるレンズです。この 65mm のレンズすごく好きなんですけれども、そこからさらに軽くなって、しかも寄れるようになってっていうところで、より表現の幅が広がったなっていう風に実感します。独特の写りやボケ感も同じぐらいに楽しめる
ることができるので、まあ、どっち買っても全然後悔ないと思いますし、まあ、65mm 普段使ってるっていう方はまあプラスで、まあ、ちょっと似ている焦点距離っていうのは気になるんですけれども、文字運びやすさとかっていうのはかなり魅力的なので、こちらも検討しても十分いいんじゃないのかなと思います。で、では最後にこちらの 80mmF1.6 のレンズで撮影した写真を紹介します。ぜひそちらも見ていただけたら嬉しいです。このレンズの作例の感想や、まあ、このレンズ気になってるなみたいなものがありましたら、ぜひコメントなどで教えていただけるとすごく励みになります。で、では本日もご視聴いただきましてありがとうございました。